ただきます。スタートになります。まず審判長は JAXA 久保大輔さんです。続きまして設置、地面につかないかどうかを判断する方は IHI 航空宇宙事業本部スウェック久吉博士です。同じく設置、名城大学千葉敦彦先生です。画面監視、カメラに不正などがないかをチェックする画面監視は早稲田大学手塚亜生先生です。そしてその他、スポーツロボスタッフの皆さんが審判についております。皆様よろしくお願いします。それでは、久留米工業高等専門学校フライングババミッションをご説明いたします。まずは空撮、被災地着陸、物資投下、ロッキングウィングス、自動着陸を予定しております。機体の回収に向かってください。さあ、パーツの一部が取れてしまったようですが、フライトは続行可能でしょうか。物資が取れてしまったんですよね。もう一度チャレンジするようです。競技中の修理に関しては今と違って調子が悪いようですね。そうですね、先ほどの落下の影響もあるのでしょうか。現在修復を行っております。昨日はかなりスムースに飛行していたんですが、今日とぶつかってから調子が悪くなってしまったようです。修理に関しては工具を使わない形であれば、競技中対応することが可能です。でカメラの動機が切れちゃいしまったみたいなので再接続をしているようです。さあ、カメラとの接続も少し悪い状態になっているんでしょうかね。挑戦することはできるでしょうか。このマルチコプターの競技ですけれども、番号を読み上げてことが必須になってまして、それができないとその後の自動飛行の加点とか、そういったものに加点がつかない形になっています。あ、接続戻りました。っていうところなんですが、ちょっと時間が切れてしまいました。残念ながらここでタイムアップとなりました。久留米工業高等専門学校フライングババの挑戦でした。お疲れ様でした。それではお話を伺いたいと思います。調子も良かったように思えたんですけど、今日どうしたんでしょうか。ちょっと
線に回転してしまって、まともに操縦できない状態だったので、一回電源を入れ直そうと思ったんですけど、そしたらカメラが切れてしまって、まあ、つなぎ直してたらタイムアップになってしまいました。もちろん自動制御を入れてると思うんですけども、その、制御の仕方を教えてください。ブロッコからの受信機とアルディーノというように、姿勢制御する部分の間にアルディーノを挟んで、でそれで、本来受信機から来る信号を変えて、自動操縦を行います。上に積んでいるラズベリーパイはどのような役割をしているのでしょうか。カメラです。カメラで、無線処理用ということですか。そうです。ありがとうございました。じゃあ、チームの皆さんに伺っていきたいと思うんですけど、モニターしていてどうでしたかね。カメラ機能と違って覚えてましたけど、なんか飛んでなかったみたいなので、そこだけがちょっと残念です。どうもありがとうございました。それでは得点をお願いいたします。ただいまのマルチコプター部門決勝飛行順、1番久留米工業高等専門学校フライングババの得点を発表いたします。有効なプロペラガードはありませんでした。離陸が成功、空撮正解、被災地支援のミッションはありませんでした。ロッキングウィングスの挑戦はありませんでした。帰還は未帰還となります。飛行時間は3分3秒、設置回数は2回です。以上合わせて得点は0点となります。よろしいでしょうか。よろしいようですので得点が記録されます。はい、久留米工業高等専門学校フライングババ得点、残念ながら0点でした。お疲れ様でした。続いては早稲田大学ホークアイです。ミッションは空撮、救援物資等が被災地着陸、ロッキングウィングスです。予選では未帰還となりましたが、ぜひ今日は帰還をして、少し動きを見せていただきたいと思います。はい、競技スタートです。離陸成功です。2番がコールされました。4の数字がコールされました。13の数字がコールされました。7の数字がコールされました。3の数字がコールされました。はい、着陸します。着陸成功です。無事投下成功です。自動制御です。ロッキングウィングス。ちょっと安定してなかったです。早稲田大学ホークアイの挑戦でした。ロッキングウィングスは自動制御で機体を左右に振れるかというところを見ています。
ちょっと今のは安定してなかったので加点にならないかと思います。ではまずパイロットの方に伺ってみたいと思うんですけど、どうでしたでしょう、調子は。結構緊張したんですけど、昨日うまくいかなかったカメラもしっかり撮れて、一応そこは撮れたんで良かったですね。あと、キングイングがうまくいかなかったらちょっと残念でした。どう、何か原因とかありますか、うん、ちょっと調整の時間が足りなかったというのがありました。モニターが終わってみようと思うんですけど、結構綺麗に、全体をまとめたと思うんですけど、どうですか。予選ちょっとカメラがつらつら悪くて失敗してしまったので、ちょっと今回は、撮ることができて良かったと思います。ちゃんと数字が見るとコールすることができました。そうですね、嬉しいです、すごく、はい、調整の方はどうでしたか。そうですね、大体良かったと思うんですけど、最後ロッキングウィングがちょっと安定でダメになっちゃって、そこが惜しかったかなっていうところですかね。もう一つ着陸すごいスムーズだったと思うんですが、もう一度パイロット、どうでしたか。着陸は一応スムーズで良かったです。ありがとうございました。それでは得点をお願いします。はい、ただいまのマルチコプター部門決勝飛行順2番早稲田大学ホークアイの得点を発表します。有効なプロペラカードはありませんでした。離陸は成功、空撮は全て正解、被災地救援は全て成功でした。ロッキングウィングスは失敗、機関は手動着陸でヘリポート内直立静止となりました。飛行時間は1分52秒、設置0回。以上を合わせて得点は1840点です。よろしいでしょうか。よろしいようですので得点が記録されます。はい、早稲田大学ホークアイ得点は1840点でした。お疲れ様でした。続いてのチームをご紹介いたします。大阪産業大学メビウスです。ミッションは空撮、被災地着陸、救援物資投下を予定しております。ただいま、カメラの状態を確認をしている模様です。どこのチームも結構合法的にというか、コンパクトで、公共の無線 LAN とかを使って安く手に入るカメラっていうのを調達するのに結構苦労しているというのを、ちょっとお聞きしました。現在さてメビウスさん、調子はどうでしょうか。機体 と、やはりカメラを接続できるかを設定しているところです。無線環境などの問題はないでしょうか。大丈夫でしょうかね。消えたようです。今日はまだちょっと紹介してなかったんですが、救援物資として投下するものは、チキンラーメンミニを、マルチコプター部門では1個搭載しています。だいたい 20g ぐらいになります。
はい、競技スタートしました。離陸成功です。さあカメラの映像はご覧いただきます。さあカメラ映りました。2番がコールされました。4番がコールされました。7番がコールされました。斜めの箱なのでちょっと難しい、苦労してます。調整が、はい、降りました。着陸成功です。無視輸送成功です。はい、と帰還します。大阪産業大学名人氏の挑戦、デバイス強いチャレンジを見せてくれました。ギリギリのところを悩んで見事、チャレンジを続けました。得点出ましたでしょうか。はい、もう少しお時間いただければと思います。いや本当飛ぶか飛ばないかギリギリのところでハラハラしましたね、はい、ハラハラしましたね。やっぱり
ぱり飛ばしたい方は飛ばしたいですし、見てる方も飛んでほしいそうですね。とはいえ準備の速さも含めてコンテストですから、でもその判断というのはなかなか難しいところではありましたが、はい、飛んでなんとかカメラも良かったですね。そうですね、チャレンジしてもらえて本当に良かったと思います。まあ、本当はあまりやりたくないんですけども、電波の状況を変えるために、地面から離れて飛んでる状態で、まあ、写しに行くというのも、なるほど、今日はあるのかなと。そうですね、このよくカメラが映るチームとそうでないチームというのは、はい、やはりカメラの性能以外に何か、カメラとその無線通信の、部品ですの選び方です。周りの、ね、ガイドの感触が、ね、なりやすいカメラではありますけども、ぜひね、はい、悔いのないようにフライトをさせてあげたいので、ぜひ我々などはお聞きください。お願いします。さて、もう少し審査にお時間をいただいているようです。チキンラーメンが少しよろしいようですので得点が記録されます。はい、大阪産業大学メビウス得点は1525点でした。お疲れ様でした。さあ続いて、プログラム上では、アルキオネが、次なんですが、ちょっと順番が変わりまして、続いては愛知県立宮水産高校の海鳥3号です。ミッションは空撮、被災地着陸、救援物資輸送、ロッキングウィングス帰還を予定しています。はい、スタートです。離陸成功です。3の番号が考慮されました。8の数字が考慮されました。5の数字が考慮されました。7の数字が考慮されました。22の数字がコールされました。
ちら右から385722という数字がコールされました。こちらは全て正解です。非常にスピーディーなフライトで時間点もだいぶ稼げたのではないでしょうか。今の競技はかなり素早かったですね。結構スムーズにいけたと思うんですけど。そうですね、今日もちょっと練習からコンディションがちょっとあまり悪くてどうかと思ったんですけど、昨日と比べればちょっと少しタイム落ちちゃったんですけど、あとはその他はまあそうですね、安定して、あとロッキングウィングもやっぱり昨日よりかは安定してやっぱり進入もすることができたので、まあ期待の振りでこの合成の高いフレームというお話があったと思うんですけども、飛行についてはいかがですか。そうですね、期待やっぱりあのナイロン樹脂で、あのジュール配分もしっかり考えたので全然歪みもないので安定した飛行が可能になります。モニターしていていかがでしたか。やっぱりあの Wi-Fi のタイムラグとかいろいろ固まったりしてしまうのを心配してたんです、心配してたんですけど、本番では結構滑らかに動いていたので、とても見やすかったです。最後、物資の飛んだから非常にスムーズにしたけど、やっぱりちょっと短い期間だったんですけど、やっぱそこを重点的にあの何回も練習してきたので、スムーズにできてよかったと思います。どうもありがとうございます。では、得点をお待ちください。それでは得点をお願いします。はい、ただいまのマルチコプター部門決勝飛行順5番愛知県立宮水産高校海鳥3号の得点を発表します。プロペラガード有効、空撮すべて正解となりました。被災地救援、物資輸送が失敗となりました。着陸成功、中央取得点を成功となりました。ロッキングウィングス成功、機関手動着陸、ヘリポート内着陸静止となりました。飛行時間は1分9秒、設置0回、以上を合わせて得点は2155点となりました。よろしいでしょうか。よろしいようですので得点が記録されます。はい、愛知県立宮水産高校海鳥3号得点は2155点でした。お疲れ様でした。ラーメンは離陸の時に吹き飛ばしてしまったから失敗となってしまったようですね。ちょっと残念です。最後は東京農工大学アルキオネ、ミッションは空撮、被災地着陸、救援物資輸送です。チキンラーメンミニ大体 20g ぐらいなんですけれども、やっぱマルチコプターのその浮かぶために使っているあの力っていうのはかなり大きいので、ちょっと気をつけないとやっぱりああいう風に飛んでしまうんですね。まして、回転翼が2枚の、マルチコプターとなります。はい、スタート。おっと、スタートです。はい、離陸成功です。
4の数字がコールされました。8の数字がコールされました。50の数字がコールされました。3の数字がコールされました。はい、ここに着陸です。着陸無修正成功、成功です。はい、戻ります。東京農工大学アルスマネの挑戦でした。さあ、箱の中の数字は右から1、1、4、8、50、3ということで、こちらすべて正解しました。最初に少しだけ離陸の時に心配な部分がありましたが、見事にミッションをクリアしていきました。さあ、準備ができ次第お話を伺いたいと思います。こちらのマルチコプター部門が終わりますと、館内の空調が切れます。次のユニーク部門に向けまして館内空調を切らせていただきます。また場内暑くなってくるかと思いますので、体調には十分お気をつけください。それではお話を伺いたいと思います。飛ばしていた感触は今日はどうでしたでしょうか。いつも通りでした。あ、よかったと思います。予選と決勝、違いはありましたか。今決勝の直前にピンが切れてて、それを直すのがちょっと大変だったので、ちゃんと止めて本当に良かったと思います。最後までスムーズに飛行できましたけど、はい、最初ちょっと離陸に失敗して動揺しちゃったんですけど、まあ、その後は冷静にいつも通りに進んだ。もう一度その機体の特徴を。この機体の特徴はプロペラが2つしかないということになります。で、そんな感じですね。ありがとうございます。じゃあ得点をお待ちください。ただいまのマルチコプター部門決勝飛行順4番、東京農工大学アルキオネの得点を発表します。プロペラガードはなし、離陸は成功、空撮は全て正解となりました。被災地救援全て成功です。ロッキングウィングスはなし、機関手動着陸ヘリポート内着陸制止となりました。飛行時間は1分30秒、設置は0回。以上を合わせて得点は1950点です。よろしいでしょうか。よろしいようですので得点が記録されます。はい、東京農工大学アルキオネ得点は1950点でした。お疲れ様でした。さあ、以上でマルチコプター部門すべてのフライトが終了いたしました。得点を見ていきましょう。はい、得点はこのようになっております。で、まあ、3位早稲田大学ホークアイが得点1840点、2位東京農工大学アルキオネ得点が1950点、そして第1位は愛知県立宮水産高校海鳥3号得点は2155点でした。皆様お疲れ様でした。